キチャンネル。ちょ、さあ月曜日です。総チェックということで、まあね、もう一周してね、どんどん試合も進んできて、まあ好調選手、不調の選手ね、好調なチーム、不調のチーム、出てきましたけども、まあこっから、まあゴールデンウィーク終わるぐらいに向けてね、この開幕ダッシュのね、この反省っていうとかね、良かったところっていうのをどういうふうに修正してね、選手起用も含めた、1、2軍入れ替えも含めたもので、このゴールデンウィークまでちょっと修正しながら行って、交流戦までどう戦えるかっていうところがね、ポイントになってくる、試合展開になってると思いますけども、総チェックで、まずやっていきましょう。ね。まずは、日本ハム対ロッテ、4月19日、4対3、日本ハムのサヨナラ勝ちっていうところになりましたけども、まあ、18日ね、プロ野球ニュースで、谷繁さん、そして平松さんとね、3人でずっと全試合見てましたけども、ロッテ先発メルセデス、6回83球、3安打5三振、1四球1デッドボール1失点と、非常にピッチングね、めちゃくちゃいいピッチングだったね。このインコースにストレート、スライダー系、しっかりコースに投げて、アウトコースのね、チェンジアップ、ツーシーム系っていうところで、まあ、幅広くね、使えて、スライダーも低めに決まってたし、しっかりインコースついて、低めに変化球っていうね、まあ、ローテーションね、マリーンズを変えてきて、普通この金曜日はね、小島、種市、佐々木っていうところ、メルセデス持ってきて、小島、種市。で、佐々木を次のカードに回すっていうところで、ローテーションをね、変えてきてどうなるのかね、ローテーションを変えるときにカラカラね、めちゃくちゃいいピッチングした、これメルセデスどうやってね、メルセデスもね、素晴らしいピッチングっていうね。で、日本ハム先発ね、伊藤大海、7回97球、6安打4三振、無四球三振って、いや、こちらも素晴らしかったけど、まあ、3失点するようなピッチングじゃなかったけどね。まあ、その中でね、日本ハムは3回。ワンアウトからね、上川でデッドボール。そして、水野ね、セカンドの間に、セカンドまで行って、ツーアウト二塁から、初球のね、インコースのストレートカット系、うまくね、若干うまく入ってきたけど、それをうまく引っ張り込んでね、レフトをタイムリーヒットで先制っていうね、まあ、ノーヒットでね、チャンスを作って、一本でね、返すっていうね、流れとしては日本ハムね、完璧ね。その中で、2回の表、ロッテね、1点取られたとすぐに、ワンアウトからね、藤岡ね、この試合が藤岡怪我からの復帰初戦、ね、レフト前ヒットでいい形のね、早く一本打てて、ワンアウト1塁からポランコね、ツーストライクからね、フォークボールがど真ん中に入って、まあ、ライトスタンドへホームラン、これはポランコはね、見事なツーランホームランだったけども、ツーストライクからね、これもう本当にミスコントロール嫉妬。やっぱあのフォークを低めに落とさなかったいけないところを、ふわーって真ん中行っちゃってね、これは伊藤大海としてはね、反省すべきところじゃないのかなと。まあ、それを見事にね、仕留めて、2点、逆転、ね。で、7回にも、ワンアウトから、ワンストライクからね、山口の打席、ストレートがね、逆弾満タンって真ん中入って、それを、レフトスタンド上段ね。で、山口としたらナイスホームランだけども、この、伊藤がね、この2球失投ね、それをね、まんまと仕留められたっていうね、まあ逆にその失投をね、仕留め切ったっていう中では、ロッテ打線素晴らしいし、伊藤としてはね、ちょっともったいなかった。もうストライク先行だけにね。でもその中でね、3対1から7回ぐらいね、ピッチャーメルセデスからヤギに変わって、まあここね、メルセデスはね、いつも6回ぐらいまでしか投げないんでね、これは好投で予定通りの交代。その中で、ワンアウトからね、レイエスが、レフトスタンド上段にホームラン。これ、ツーストライク、ツーボールだ。ツーボールから、もうほぼど真ん中ストレートだからね、さすがに状態上がらないレースをそれは打ちますよっていうね。で、これだけじゃ終わらないで、ツーアウトランナーなしから上川畑ね、コンパクトスイングでセンター前ヒット。で、ツーアウト一塁から水野がね、先ほどはレフトにツーベース打ったけども、今度はライトに引っ張ってね、ツーベース。でね、フェンスまで行って、ファーストランナー上川畑ね、若干足もつれそうになりながらね、本塁まで、同点っていうね。で、ここもね、セカンド藤岡ね、一塁側にね、中継、9、2のね、一塁側にそれなかったら、多分ね、タイミング的にアウトなんかちゃうかっていうところもあるけども、送球がね、それちゃって、ホームセーフっていうね、ここの守備の送球、ちょっともったいなかったね。で、日本ハムは9回ね、この試合から復帰した清宮ね、ライトでツーベースっていうね、やっとこれでね、今季、片目空いてね、ナイスバッティングっていうね。で、上川畑送りバント。これダイソーで、ね、中島拓也出て、俺はもうここね、上川畑敬遠でよかったんちゃうかと。で、ノーアウト1塁にして、水野の送りバントで、で、サードホースアウトを狙うっていうところで、俺はよかったんちゃうかと思うけど、どうせ満塁策取るからね。でもここ、上川畑が、送りバント完璧に決めて、ワンアウト3塁になって、そして水野郡司とね、満塁策を取って、ワンアウト満塁から加藤にね、3-2 のカウントになって、横山ね、押し出しの、フォアボールっていうところで4対3。日本ハムの逆転勝ちだけども、まあ、ロッテとしてはこれもうずっと前から言ってるけど、今増田がね、抹消されててっていうのはあるけども、まあ、今ね、今日から
20日からね登録っていうところはあるけどもね、八木沢村横浜とね、沢村もね西球でランナー出しながらもなんとか踏ん張ったっていうところもあるけど、毎年この方程式が定まらないからね、やっぱり不安定だから、こっから上位狙っていくためには勝ってる試合を確実にものにしていくっていうところでは、このね後ろ3枚っていうのはね、やっぱこの調子いいやつでぐるぐる回すってやっぱ1年無理だと思うんだよね。その場しのぎだったらいいけども、ここら辺の構築がね今後マリーンズのこのねチーム力順位っていうところに大事になってくるんじゃないのかなと。で日本ハムはね、伊藤が7回投げて、で8回カードで9回ね金村、カードはねちょっと買いまたぎで先頭ポランコだけ行ったけども、だここでねそれあと、多分田中正義来るから、最近この日本ハムね、河野、金村、田中正義っていうね、かなりいいね、形のできてるから、そういったところでもこの逆転勝ちを埋めたっていうところは、この後ろのね、3枚がしっかり機能してるっていうね、ところはいい感じにね、なってきたんじゃないでしょうかっていうね。で、その中でね、9回表ね、この河野からポランコがライト前ヒット打って、ピッチャー金村に代わって、外ね、初球643ダブルベイ、これ痛かったね。ここがね、もうこの、金村がナイスリリーフっていうところはあるけども、これはね、ちょっと痛かったなっていうね。やっぱリリーフだね。あのままやっぱり勝ち切らなきゃいけないね。そういったところではね、日本ハムとしては最高の勝ち方、だったんじゃないでしょうか。続いて、日本ハム対ロッテ、2対0で日本ハムの勝利というところで、ロッテはね、開幕投手先発ね、小島、7回3分の2、122球、7安打1三振、無四球2失点と、攻められないね。これはもう完璧に近いピッチング。で日本ハム先発、北山ね、9回116球、4安打7三振、1四球1デッドボールの無失点、完封勝利、グッペッチ。ね、最後も9回も勢い乗ったね、ストレートで力入れてて、いい形のピッチングだったけども、日本ハムはね、初回、ワンアウトから、松本剛をツーベース。松本復帰したのもね、日本ハム打線にとったら大きかったね。で、ワンアウト二塁から万波がね、前日終盤送りバントをね、サイン出て、バント決められて、最後三振みたいなね、感じになったけども、新庄監督と、バントいりませんぜ、と、俺打ちますぜ、っていう形でね、この初回ね、ワンアウト二塁から、タイムリーヒットでね、1点先制、ね。で、終盤ね、8回に、2アウト1塁からね、松本が、センターへタイムリーヒットでね、この2点目追加点はね、大きかったのかなっていうね。ロッテとしてはね、ほぼ打ち手なしっていうね、ところなんだけどもね、初回にね、岡がセンター前ヒット打って、ランナー送れなかったけども、盗塁してね、2アウト2塁でチャンス作って外ね、三振ね。で、3回にも先頭小川がね、ヒットで出て、友杉バンドするけども、岡ポランコとね、1点出ず。だから1本出ないんだよね。逆にね、日本ハムはね、ポポーンって1本出たっていうね、この違い。ね。で、4回ね、2アウトからだったけども、佐藤がツーベース。で、ここで上野打席の時にね、パスボール、タミヤね、カットボール系かな、なんか多分、落ちてくるはずが、なんかちょっとホップした気味にね、感じで映像ではなったからね、ちょっと軌道がちょっと変化したのかなと、それでも取らなきゃいけないんだけどね。で、その後、上田デッドボール。で、2アウト1、3塁が中村ショートゴロっていう形でね、序盤のチャンスをね、全く生かしきれなかったっていうところで、終盤はね、ほぼ、チャンスなしっていうね、北山が完璧に抑えてね、素晴らしい内容。で、万波がね、僕打ちますぜっていうね、新庄監督へのいいアピールね、先制タイムリーになったんじゃないでしょうか。ね、ロッテとしたらもう言うことなし。日本ハムは勝って言うことなし。2対0、日本ハムの勝利でした。日本ハム対ロッテ、21日の試合5対0で日本ハム完封勝利というところで、日本ハムは2試合連続完封勝利。その中でね、だから北山加藤とね、連続完封勝利。ぐわっと素晴らしい。ね。ロッテはね、3連敗。ね。初戦、リリーフで勝てるところで勝ってないから、こういう展開になるんだよね。その中で、ロッテ先発、種市ね、4回72球、6安打1三振、2四球5失点と、4回1イニングだけだったけどね。で、日本ハム先発、加藤ね、9回121球、9安打5三振、1四球無失点、完封勝利、グッペッチ。ね。その中でね、日本ハムもね、4回裏の5点だったけどね、ワンアウトから松本がレフト前、そしてね、万波、昨日の試合でもそうだったけどね、新庄監督、私にバントいりませんで、打ちますぜって言ってね、甘めに入ってきたところをね、レフトのタイムツーランホームラン、で、マルチネスがね、レフトスタンドでツーランホームランの、2者連続。で、ここでね、終わると思ったけども、加藤がね、レフト前ヒット、清宮フォアボール、で、ワンアウト1塁から田宮がね、センターへタイムリーヒット、で、ツーアウトになるけども、中島拓也がね、センターへのタイムリーヒットでね、しっかり5得点集中だっていうね、俺は現役の時の強かった日本ハムのね、なんか典型だね。日本ハムといえば1イニングビッグイニング、ビッグ得点集中だみたいなね、俺はイメージあるけども、
まあその後もね、5回にね、2アウトからマルチエース加藤連続ヒットでチャンス作ってね。で、日本ハムはね、5点取った後に5回裏ね、2アウトからだったけども、マルチエースツーベース。で、加藤はね、ライト前ヒット。ね。で、ここで2アウト1、3塁になって、9名の打席で、田村がね、パスボール?バッと!あれ取れてたで、ノーパン普通に。でもその後ね、後ろに下がりに行って、送球、グッと。あれはうまかった。キャッチングは下手くそだったけども、あの身のこなしの送球はうまかった。でね、ピッチャー中村に行って、また、マルチエースはね、本塁タッチアウトっていうね、ところでは、まあね、追加点を取られなくても済んだけども、まあ、やらなくてもいいミスだったね。で、その後ね、日本ハムはね、この6回ね、ワンアウト一塁からね、水野のね、ショートライナーをタミヤが飛び出したブリペ。こういったところはね、対象している中でもちゃんとやっていこう。そうしないと、接戦の時にこういうのがね、原因で負けたりもするからね、勝ってるからこそ大雑把にならないようにやっていこう。ね。でも3連勝は素晴らしいけどね。で、ロッテはね、ダブルプレー多すぎ問題っていうね、2回にもね、岡が先頭で出たけども、山口が4-6-3ダブルプレー、そして、4回に、先頭外がね、9名のエラーで出たけども、岡がね、4-6-3ダブルプレー。で、5回にも先頭中村が出るけども、田村が5-4-3ダブルプレーっていうところで、そらね、こんだけダブルプレー潰してたら、点入れへんで、9アンダー持っててね。で、日本ハムはね、まあ、ワンチャンスでやられる。ところではね、まあこれはもうね、ロッテはやっぱり初戦のね、勝てるべき時に勝てなかったことがね、一気に日本ハムに、流れを渡して、まあ、日本ハムとしてはね、それをがっちり掴んでね、万波の長打も出たりとかね、しっかり接戦をね、ものにするために先発が頑張ったり、まあ、2試合連続完封だからね、まあ、素晴らしい試合展開だったと思います。でもね、そういう細かいところはね、勝ってる中でもちゃんとやっていこうというところでね、田村のキャッチングはね、ミスしたけども、その後のカバーはね、素晴らしかった。だからミスしてもそれ、あとカバーするっていうのは大事だからね。まあその中でも日本ハムは3連勝でした。続いて、ソフトバンク対オリックス。4月19日、9対7でソフトバンクっていうところで、もうルーズベルトゲーム以上だからね、ちょっとこれ解説しづらい。オリックス先発ね、山下俊平太、4回95球、8安打3三振、4四球1デッドボール8失点というところで、まあ、制球定まらないというところもあるし、まあ、これはね、谷繁さん、平松さんとかも一緒に見てて言ってたんだけども、球速は出てても、やっぱストレートの質がね、画面上やっぱ速く見えないし、ストレート空振りしないんだよね。そういったところでやっぱこのね、ストレートの質を上げていかないと、まあまあ、カーブとね、フォークとしかないっていうところもあるんでね、こっからどうね、この、去年投げてた、この破壊力あるストレートのね、質を上げていくかっていうところがポイントだし、ソフトバンク先発東山はね、4回84球、6安打4三振、無四球4失点っていうね、まあこれ無四球だからね、まあまあ痛手は少なかったんだけども、オリックス打線がね、好調っていうところでね、その波に飲まれちゃったかなと。で、ソフトバンクはね、初回、ワンアウトから今宮投げた連続フォアボール。で、山川がタイムリーヒット打って、今度フォアボール。で、クリアがね、タイムリーっていうね、3四球は痛いよね。で、いきなり2点ね、先制したけども、オリックスはね、2回に頓宮のホームラン、そして紅林のセンター前タイムリーヒット。で、3回にはね、セデーヌの普通のホームラン。これでね、一気に行くからっていうね、俊平が立ち直るかなと思ったけども、3回裏、柳田センター前ヒット。で、今度がね、レフトスタンドでツーランホームランで同点。で、4回裏にはね、甲斐、牧原、周東連続ヒットで、ノーアウト満塁から、今宮のね、ダブルプレーの間に1点。これで終わればよかったけども、柳田フォアボール、そして山川のね、スリーランホームランっていうね、これで8対4。でも、5回表にね、頓宮のタイムリーツーベース。で、6回に、紅林、若月のね、タイムリーツーベースっていうところで、1点差まで行くのよ、ここ。8対7。ここ、オリックスあれ、ここ問題。これね、若月がタイムリーツーベースを打って、ノーアウト2塁から、福田が送りバントで、ファールフライ、アウト。ね。これちゃんと決め切ってたら、その後の西野のレフトフライで同点になってたのよ。この福田の送りバント失敗。これがね、この試合、オリックスのね、負けた一番のキーポイントね。で、ソフトバンクはそのね、6回の裏に、また山川がタイムリーで、この1点取った。これがね、大きかったね。まあ、でも終盤まだオスナね、セデーの頓宮、ちょっとね、当たり上がってきてるからね、やっぱオスナも、やっぱまっすぐ切れないのかなっていうところはあるけどもね。まあ、大味な試合展開になったけど、やっぱソフトバンクのね、強力打線っていうのが目立ったし、まあ、オリックスのね、打線もね、頓宮も上がってきたしね、セデーヌもあるし、いい形になってきたけども、なんて言ってもこの6回の福田の送りバント失敗ね、これがこの試合のね、一番の致命傷だったんじゃないでしょうか。そして20日、ソフトバンクを1戦3対3引き分けでしたけども、とんでもない試合展開になりましたね。オリックス先発東ね、5回95球、5安打3三振、4四球、1デッドボール無失点と、まあ5四球5安打、だから5回で10人ね、
類を埋めたけども無失点、これはねよく踏ん張ったってね言った方がいいでしょう。でもソフトバンク先発もいいだよね、4回97球7安打5三振1四球3失点っていうところで、まあまあ、情報をね、聞いてみたり見てみたりすると、モイネロは、まあ、100球ぐらいの球数制限の中、投げていくみたいなね、感じがあるっていうようなね、情報があったんで、まあ、ここまでね、30日の、オリックス戦、8回90球、で、6日、6回98球、で、13日、8回99球、で、20日、4回97球というところで、まあ、100球前後にね、交代すると、まあ、リリーフか先発になったばっかりだからね、そういったところを、まあ、制限でやってる中で、オリックスはね、初回から4回まで結構粘ってね、打席球数、投げさせたっていうところも大きいし、初回もね、紅林が8球粘ってフォアボールだったりとか、簡単に終わらないで2回もね、三振するけども西川がね7球粘りながら三振するとか、3回もね杉本ね先頭三振するけども8球粘ったとかね、でその後若月がね、10球粘ってセンター前ヒットね、でここら辺は連打でね若月福田が、ライト前ヒットで宗がね、先制のタイムリーっていうね、でセデーノがレフト前ヒットというところで、ここね2点しっかり取ってね球数も使わせて、この3回だけでね、確か40球ぐらいね投げさせてるからね、で4回にもねしっかり先頭ゴンザレスセンター前ヒット、西川アウトになるけども杉本内野安打で、若月アウトになるけども2アウト1、3塁から福田がね、ライトへタイムリーツーベースっていうところで、まあ、追い込まれてもね三振にならないようにしっかり粘りながらね、モイネロを投げさせたっていうところで、4回でね、97球、これで交代っていうね。だからまあモイネロもねここまで完璧にねピッチングしてきただけに、これはね他のチームにもね参考になるんじゃないのかっていうね、まあ、このね100球のリミッターがどこで切れるのかっていうところはね、まあここの問題になってくると思うけども、しっかりねアウトになっても三振しても粘って球数投げさす、そしてモイネロもね早めに交代させる、まあ、リリーフもねソフトバンクいいけどもね、これは一つのね、モイネロ攻略にとっては、いい情報なんじゃないのかなとね。でこのままで勝ち切るかっていうところで、オリックスはね全部で12個フォアボールと2つデッドボール、14四死球出して3失点だからよく頑張ったよね。まず得点シーンで言えば6回裏ね、ピッチャー東から山田に代わってワンアウトから牧原フォアボール、周東フォアボール、今宮フォアボール、3者連続フォアボールでワンアウト満塁で、柳田デッドボールで、ワンアウト周り山川犠牲フライ、また近藤フォアボール、栗原押し出しフォアボールっていう形で、まあ、山川からね、山田から阿部に変わったけども、まあ、山田はね、ワンアウトから4者連続四死球で1点で、阿部に変わって山川犠牲フライ打たれるけども、近藤栗原と連続フォアボールで3失点だから、ここのイニングノーヒットで3点、ノーヒットで1点とかよく聞くけど、ノーヒットで3点はねかなりやれすぎで、ソフトバンクではね、初回もねワンアウト一三塁のチャンス作るけどもね、山川三振、そして近藤がね三振って1点取れず、で2回にもね、ノーアウト二三塁チャンス作るけども、甲斐牧原周東とね、得点できずっていうね、だから序盤もチャンスばっかりだからね、4回も2アウト1塁チャンス作るけども周東ねファーストゴロね、で5回も、2アウト満塁から尾形が三振っていう形でね、まあ、なかなかねヒットでちゃんと作っても点取れないところで、フォアボールデッドボールみたいなね、これ3得点は一気に、大きかったかなっていうね。でまあオリックスはね序盤に3点取ったけども、もう6回以降は6、7、8とね、まあ6、7は三者凡退、これ8回だね、これ1点取れたね、8回に、ワンアウト一三塁で森がね、代打、こうセンターフライ、浅めだったけどもね、でここでね、ダイソー渡辺がね勝負かけてホーム突っ込んでくるけども、若干三塁側にねシュートの送球がそれだけども、それをね甲斐が取ってねダイビングタッチでねアウトっていうね、まあここはねもう思い切って勝負かけたっていうところで、走らせたのは悪くなかったと思うけどね、まあこのね甲斐のスーパープレーがねこの失点を防いだっていうところでは大きいグッドプレーだったんじゃないでしょうか。それとオリックスはね、この11回、先頭ね、西川がセンター前ヒット。ここで渡辺ね、バント失敗。これ痛かったよね。で、その後、若月がダルププレイって言って、まあ、投手陣も攻撃もちょっとちぐさが変わったけど、これ普通負けるけどね、よく負けなかったなっていうね。ソフトバンクはね、10回裏、2アウト1、3塁、サヨナラのチャンス作ったけども、柳田がね、三振。で、11回でもね、3四球で、2アウト満塁、チャンス作るけども、牧原がね、セカンドフライっていうところで、まあまあ、お疲れ様でしたっていうね、試合展開でしたけども、結果ね、3対3の引き分け。
まあお互いね、両軍ベンチに疲れるような試合展開だったんじゃないでしょうか。ファンの皆さんもお疲れ様でした。続いて21日の試合、ソフトバンクとオリックス、3対1でオリックスの勝利というところで、まあこの3連戦1勝1敗のね、五分っていう形で終わりましたけども、この試合なんて言ってももう今オリックスのエース、宮城が9回118球、5安打11奪三振、無四球1失点で完投勝利。グピチ。最後も気合いに入ったね。あの近藤にストライクからボールになるスライダーね、低めに投げ込んで三振取ってね、パンパンパン叩いてね、いい形のピッチングだったと思います。ソフトバンク先発ね、シュワーツジュニア、5回100球、5安打5三振、4四球1デッドボール2失点と、まあ5四球出してね、5回で100球、でも2失点、まあ、よく踏ん張ったけどね、でも若干なんかね、フォームのバランスが良くなってんちゃうかなって感じするんだよね、なんか、この手の形、なんか前までなんかちょっとバラバラしてんなっていう感じあったけども、まあ、5四球出してるけども、なんかフォームのバランス的にはなんかおとなしめになって、ちょっと良くなってきてるんちゃうかなと思いますけども、まあ、次回登板もね、もう一回ちょっとチェックしながら、本質がどうなのかね、もうちょっと見ていきたいと思います。で、オリックスはね、初回ね、ワンアウトから西野フォアボール、西川センター前ヒット、ランナー出すけども、セリーノ頓宮一本出ずっていうね、なんか昨日の流れをね、引きずってるかなという中でね、3回、先頭福永センター前ヒット。で、ノーアウト1塁から西野がね、ライト線、ツーベース打ってね、ファーストランナーから福田がね、ホームイン。で、柳田のね、悪送球によって、セカンドランナー西野がね、三塁、進塁。で、ここのスライディングなんかどっか痛めたらしくてね、ちょっと途中交代したんで、西野も状態良かったからね、ここちょっと心配かなっていうね。で、ここしっかり先制して、しかも、でもソフトバンクもね、4回裏に、今度のね、ホームランっていうところで同点に追いついたけども、すぐね、オリックスはね、5回。福田が先頭フォアボール、足立送りバンドを決めて西川アウト、2アウト2塁からね、セデルレフト前ヒットで頓宮がね、ライトへタイムリーヒットっていう高めの浮いたところ逆方向っていうね、ところですぐね、取り返したのも良かったし、まあ、9回ね、2アウト2塁から西川がね、ダメ押しの1点っていうところではね、非常に、まあ、先制中押したんだし、まあ、1点ずつだったけどね、まあ、エース宮城にとってはもうね、上等すぎるぐらいの1点だったかなっていうね、まあ、ホークス的にはね、3回裏これね、すぐオリックスに1点取られた後すぐね、ワンアウトから海野尾形の、ね、連続ヒット、ワンアウト1、3塁チャンスを作って野村の三振、インコースね、厳しいとこね、あじゃ あ外だ、外行ってね、でその次インコースっていうね、今宮の時にね、あの行って、まあコースね、内外しっかりね、宮城が投げれてたっていうのもあるけども、このね野村のね外あバッと当てたかったね、そしたらワンチャンなんかあったかもわかんないけど、宮城よく踏ん張った。まあ、ここで取られたとすぐ取れたらね、逆にそう、あのオリックスはね、取られたとすぐ取ったっていうところでね、この1点も大きかったし、終盤ね、結構三者凡退でチャンスも全くなくね、で9回やっとね、今宮山川が連続ヒットで2アウトからチャンス作るけども、最後ね、先ほど言ったように今度ね、アウトコースのスライダーで、ね、逃げていくようにね、低めいいところ投げ切って、まあ宮城がね、5安打完投勝利っていうところでは、まあね、やっぱり宮城様様だったね、感じ。あと、シュアート本当ちょっと良くなってるような、俺は気がするから、ちょっと次回登板も見て、ホームの形を見てやっていきたいなというね。やっぱりセレーノ頓宮はね、相変わらず状態いいし、ちょっと西野の状態が心配だけどもね、まあ、オリックスとしてはね、ここしっかり勝ち切って、1分け2敗なんだってよかったよね。まあ、1勝1敗1分け、まあ、この戦いにおいてはね、五分、まあ、いい形のね、オリックスにとっては試合だったんじゃないでしょうか。ソフトバンクにとったらね、これ、まあ、日曜日、まあ、これも仕方ないね、完敗だね。まあ、でも1勝1敗1分けだからね、五分でホークス的にも良かったんじゃないでしょうか。続いて、西武対楽天、4月19日、5対4で西武の勝ちというところで、楽天先発早川ね、7回107球、8安打3三振、2四球5失点。で、西武先発今井ね、7回103球、5安打9三振、2四球1失点というところで、今井はね、なんか、若い時に、まあ今も若いんだけどね、前に比べると、なんか、がぶしゃらさとかね、力感がね、なくなったね。こういい感じでね。こう褒めてる、ポジティブに。こうバランスよく投げて腕を振るっていうところで、なんか変だ、力入れてますよっていうよりも、トーンっていう感じで、フォームのバランスがめちゃくちゃいいし、腕は広がっていってないし、制球も安定してるし、めちゃくちゃフォームのバランス、ピッチングスタイル、ちょっと大きくね、感じ的には変わったんちゃうかなっていうところもあるけども、めちゃくちゃ良くなってる。そういったところではね、安定した素晴らしいピッチングっていう中でね、初回ね、西武は、ワンアウトからね、
岸がレフトスタンドホームランね。で、その後、ツーアウトからアギラフォアボール。で、中村がツーベースで佐藤達がね、タイムリーヒットっていうね、ところで一気に3点先制。そして、3回裏には、アギラのタイムリーツーベース。そして山村の犠牲フライで一気に5対0で、今の今井の状態で投げたら、この序盤の5点っていうところでは、まあ、ほぼゲームセットっていうところだったかなと。あとやっぱりね、この初回もそうだけど、アギラがフォアボール出たりとか、3回もアギラがね、タイムリーとか、まあ、アギラが機能してきたらやっぱりね、西武打線っていうのは、繋がりと怖さが出てくるかなと。ね。7回に、ワンアウト1、3塁からね、鈴木大地がセンター前タイムリーヒットを打って、このワンアウト満塁、ここでね、もう1点でも2点でも取ったら分からなかったけども、石原三振、茂木がファーストゴロっていうところで、これもう1点取れなくなったところがね、まあ5対1でいくんだけど、まあこのまま終わったかなと思ったけども、8回にね、岡島スリーランホームランで、ピッチャーね、カイロに変わったっていうところでね、5対4、1点差になって、おおと思ったけども、まあ9回ね、アブレイユが完璧に抑えて、まあ5対4ね、西武の逃げ切り勝ちっていうね、ところもあるけども、やっぱりね、で、今井がね、なんと、対楽天相手に11連勝っていうところではね、非常にグッと。ね。まあでもね、これはね、さあ、佐々木からの、ここからね、激怒タイムっていうところでね、まあ今井監督もそうだけども、まあキャッチャー太田ね、っていうところで、まあ早川も、太田の意図がわかんないと。ね。石原は普段から話をしてて、意図を持ってやってくれるから投げやすかったみたいなところをコメントしててね、でベンチもね、太田の意図が分からない、リズムも悪かったって言って、まあ途中からね、4回からだったかな、4回からかキャッチャー5点取られた後にキャッチャーがね石原になって、まあ、そこからね0点に抑えるっていうね、ところがあったけどもよ、ね、もう俺は言いたい、ね、外に向けて言っちゃダメよそれを。しかもベンチも誰もかばわない、もう最悪。俺はキャッチャーだったらね、まあ、まだ太田が実績がないからね、もう言われっぱなしでサンドバック状態になるけど、もし俺がキャッチャーだったらね、じゃあキャッチャーからのこういう意見は許されるのかとね。いやストライク全然入らへんやんとね、逆球ばっかり投げるしね、ストライクは入らへんとね、勝負球低め投げろって言ってんのに高め浮いてくると、あんな投球してたら誰がキャッチャーでどんなサイン出しても一緒だよ、どうやって抑えんだよって言うされるんですかっていう話をね。だから中で言うのはいいのよ、中で。それを外に出してきて、なんかあたかも太田が全部悪いみたいな言い方は俺はもう全然好きじゃないね。じゃあもう聞きたいね、意図がわからないっていうね。じゃあどんなミーティングしてんねやとね、お互い納得したミーティングなのかと、太田自身がミーティングと全く違うことしてるとね、そこで意図がわからない、だったらわかると。彼に太田がミーティング通りしてたら意図わからないって、それスコアラーに文句言ってるのと一緒で、もしくはミーティングが悪いになってくるからね、それ担当コーチスコアラーが悪いって言ってるもんだから、そこはねどうなんやっていうのはね、まあわかんないけどね、俺は疑問に思うね。どんなミーティングだから、ミーティングをバッテリー全員が聞いてコーチも聞いて、その意図を持って試合でとりあえずやるやんね、方法としては。ってなった時に、そういう配球をするってことは、そのミーティングに沿ったことをやってる可能性がある。ってなった時に、その意図がわからないってことは、ミーティングに納得してないのか、ミーティングが間違ってるのか、ミーティングしてないのか、わかんないけども、そしたらそれはベンチにも言わなきゃいけないよね。それはベンチにも一緒になって、意図がわからないって、それは太田は、ミーティングでやれって言ったことをやってないのか、やってんのか、ここかなり大事なね、問題になってくるけどね。で、もっと言ったらよ、嫌なら首振りゃいいだけなの話なのよ。自分で首振って投げればいいやんと。で、ベンチがキャッチャーのサインに気に入らないんだったら、じゃあ、ね、今のジャイアンツの阿部監督がやってるように、ベンチからサイン出せばいいじゃん。それだったら全球出してやればいいじゃん。それによってキャッチャーの配球っていうのをベンチが試合でベンチから出しながら教えてやればいいじゃんっていうね。それ何もしないでね、そうやって全部言ってて、ってなったら、で、このままじゃあ石原で行って、早川の時ね、それで石原で言っててもボロカス打たれで負け出してきたら、次大谷戻れないよ。そんなこと してたらね。だから、中で言う分にはいいけど、外で言うべき問題じゃないのかなと、しかもまだ開幕して早々でっていうね、ところもあるからね。で、今日の感じで言えば、ね、全部が全部じゃないけど、わかんないけども、まあ、このね、俺が試合見てる中で言えば、岸のね、レフトスタンドでのホームラン。これで、初球カットボールインコース行ってね、2球目のストレートね、ワンストライクからジャッカーも見えないんだよ。それだったらもうちょっと厳しく投げなきゃって俺思うわけ。ストライク先行してんだからね。そしてね、次、
中村拓也にね、これレフトでツーベース打たんだけど、多分これ外カットがインコースよりの甘めに入ってるからね、初球。で、それ打たれたってことは、そこミスコントロールも入ってんじゃないのと。ね。で、その後佐藤里、ツーアウト二三塁からヒット打たれるんだけども、初球ストレート見逃し。で、次フォークね。ワンストライクからフォークなんだったら、俺だったらよ、もうちょっとボール投げなきゃと思うんだけど、高めに行くんだよね。考えたら、これでカウント有利な状況で、ちょっとずつ甘くなってんだよ。それだったら、もうちょっと低めに投げるとか、これがね、キャッチャーがストライク投げろっていうサインだったら、若干、んって俺は疑う。それだったらね。でもこれが何も出てなかったら、しっかり低めにボール球投げなきゃいけないんじゃないのっても思うし、この、3回にも、アギラーに、ノーアウト2、3塁からタイムリーツーベース打たれるんだけども、これチェンジアップ、チェンジアップ、ストレート、カット、チェンジアップって、チェンジアップ3球投げてんだよね。これでもね、1打席目も、アギラーに対してフォアボールなんだけど、ストレートチェンジアップカットストレートチェンジアップカーブっていうところで縦で変化投げてるから、ひょっとしたらミーティングでアギラーにはチェンジアップを有効に使っていこう、低めに攻めていこう、変化球でっていうようなミーティングだったかもしれない。それだったらね、そのミーティングが悪かったっていうことになんじゃないのっていうところもあるからね。まあそこら辺はね、内情どうかわかんないけども、まあ個人的な持論で言うと、俺は外に出して言う発信はあんまり好きじゃないっていうところと、コーチは守ってやんないのかっていうところもあるし、ベンチも選手も全部言い出したらサンドバッグ状態きついよっていうね。それだったらキャッチャーも言っちゃうよと。そんなんだったらどんなサイン出しても誰がやっても一緒だよっていうのはどうなんですかっていうところが、まあね、この19日の試合の中で思ったことです。まあ、結果はね、5対4、西武の逃げ切り勝ちです。続いて、20日、西武対楽天、2対8で楽天の勝利ということで、楽天竹田がね、今季初先発、6回96球、5安打3三振、1四球2失点というところで、ね、まあ全体的にやっぱカーブね、良かったかなっていうね、中盤ちょっとカーブの制球力がちょっと甘くなったかなっていうところはあるけども、まあそういう時はカットスライダー系とかね、あと右バッターに対してアウトローのね、ストレートも結構ちゃんと投げ切れてたし、まあうまく緩急使いながらね、勝負できたかなと。まあ最後ね、佐藤とかにカーブとかもね、打たれたけど、あれも低めいいところだったからね、全体的にはカーブで緩急つけながら、ストレート、スライダー、カット、フォークとかね、いい感じのアクセントできたんで、まあ腕も振れてたしね、非常にいいピッチングだったと思います。で、西武先発隅田ね、6回103球、7安打2、3、2、9、1セットボールに失点っていう形で、まあこちらもね、6回に失点だからね、まあ勝ち負けつかずっていう中でね、まあまあいい形のピッチングだったんじゃないのかなと。まあ全体的ちょっと打たれた時はね、甘めはめに入ったんでね、そこら辺をまあ楽天打線がね、よくね、甘く入ったところを仕留めたかなっていうところはあるけどもね。で、先制はね、西武、2回の裏ね、先頭佐藤がレフト前で、山村キャッチャーフライで、元山アウトになるけども、古賀がね、2アウト1塁からセンターのね、タイムリースリーベースっていうところで1点先制。でも楽天ね、すぐこの3回表に行けたのが大きかったね。2アウト1塁チャンス作って鈴木大志タイムリー、そして阿部がタイムリーヒット、ここで若干ちょっと制球甘くなったかなね。で、西武は6回ぐらいにね、2アウト2塁から佐藤がね、タイムリーヒットで同点。で、この後どうなるのかなっていうところでね、8回にピッチャーね、佐藤、これ鈴木大将デッドボール痛かったね。で、ここは阿部がきっちり送りバント成功して、辰巳のフォアボール。だからここもね、西四球でワンアウト1塁ピンチ作ってるからね。で、石原がね、ライトへ勝ち越しタイムリーっていうね、こう若干高めに入ってきたところをね、しっかり振り抜いたっていうところもあるし、石原この日ね、初、プロ入り初打点。グッパって。ね。で、ここで2点勝ち越して、9回はね、まあ、連打で、辰巳がタイムリー、そして石原がね、レフト線ね、抜けるタイムリーツーベースっていうところで、最後はね、勝ち切ったかなっていうね、ところがあるけども、まあこれ強いて言ったらね、このワンアウト満塁の田中和樹をサードゴロ、これで、ね、サード佐藤ね、キャッチャーの胸にちゃんと投げてた、ダブルプレー取れてたのに、ちょっと低投してしまったがために、ファースト投げるのね、キャッチャーは多分炭谷だったと思うんだけども、炭谷がね、躊躇してね、ファースト投げれなかったっていうところで、あれちゃんと胸投げてたらね、ここ失点、なかったから、4失点なかったと思うんだよね。そういったところではね、ちょっとしたことだけどね、もったいないかなっていうところもあるし、まあ西武はね、5安打っていうところでね、まあちょっとね、チャンスらしいチャンスも、点取ったとこしかなかったけどね、なかったしね、まあ打つ手なしっていうところかな。だからまあ滝中の後ね、酒井孫、そして西垣とね、リリーフが繋いで、しっかりノーヒットでね、ランナーを出さず抑え切ったっていうところでは、まあ滝中ね、勝ち星つかなかったけども、いいピッチングだし、まあ集中だっていうところでね、楽天がしっかり仕留め切った。まあ今日のね、打線の MVP はまあ石原でしょ。5打数3安打3打点ね、右へ左で、ナイスバッティングでした。そして西武対楽天、21日の試合、1
対0で楽天の勝利というところで、この3連戦、楽天の2勝1敗で勝ち越しっていうね、ところになりましたね。まあね、初戦ね、早川がボコボコ打たれて、キャッチャーのせいにしてね、なんか雰囲気悪いなと、まあその後早川抹消されてたけどね、まあ今井監督にちょっと苦言呈されてたけども、そらそうよ。うん。それは間違いない。まあでもね、ちょっと雰囲気悪くなる中で、そこからね、石原、頑張ったね。めっちゃ頑張った。石原にグッ、ね。いろんなことがありながらね。まあ、石原もチャンスだからね。8連目っていうところでね。で、その中でね、楽天先発藤井ね。5回77球、4安打1三振、2四球無失点っていうところで、まあ、しっかりね、ストライク先行で勝負できたのと、まあ、ストライクゾーンで勝負できたっていうところが良かったね。まあ、藤井っていうところで言うと、やっぱコース狙いすぎて、ボールカウント悪くなって、ボール先行してフォアボールになったりっていうところでね、まあ、ここまでなかなか成績出ないっていうところがあるから、甘くてもしっかりストライクゾーンの中で投げ切って勝負して、ストライク先行でいく。まあ、途中ね、ちょっとバタついたところもあったけどもね、しっかり5回ね投げ切ったというところでは勝ち投手ね素晴らしいピッチングだったんじゃないでしょうか。西武先発高橋光成ね7回93球4安打5三振1球1デッドボール1失点とね、まあこれは攻められないね、1失点だからね、まあなかなかねっていうところはありますけども、まあ楽天としてはね、その点取った時3回表ね、先頭石原フォアボールだからフォアボールでかったね。でその後辰巳がセンター前ヒット、普通ここで送りバントするかなっていうところでね、辰巳に打たしたっていうのが大きかったね。でノーアウト1になって小深田がねしっかり送りバントを決めて、村林がね、ライトへ先制タイムリーヒットっていうね。でここでねワンアウト1、3塁からもう1点取りたかったところが、オゴがね、ライトフライでダブルプレイ、おいライトフライでダブルプレイって何やねんっていうね、サードランナー辰巳アウトカウントを間違えて、もう打った瞬間ゆっくりベンチの手前までに帰って、多分教えてもらったんだろうね、気づいてそこから全力疾走でサードに帰るけども、さすがにベンチ前まで行ってたら、あのポール際のライト深いギリギリのとこまで行ってたけども、三塁にね、投げてダブルプレー。これ痛いね。犠牲フライだったからね。あの、オゴの打点も損してるからね。打率も落としてるからね。これ大勝つ!もう。大勝つって言ったんだわ。大バッ!もう。これはもうね、スーパーやばいよ。勝ったから笑えるけど、これ負けてたらね、もうかなりのね、あれだったよ。ね。まあね、楽でもね、5安打っていうところで、まあこのね、イニングにしっかりフォアボールも重ねて2安打打ってね、得点したっていうところは大きかったし、まあ西武としたらね、初戦ね、あの初回ね、先頭ね、長谷川がセンター前ヒット打って、その後ね、クリーンナップ続かずっていうところで1点取れず、で、3回裏ね、1点取られた後すぐにね、次が、センター前ヒット、源田アウトになるけども、長谷川がセンターレフト前ヒット。で、ここでね、あの、ワイルドピッチが起きて、まああれちょっとね、止めれない。マスク当たってたからね、あそこまで弾いちゃうと、ちょっとキャッチャー止めれないね。で、岸フォアボールになって、このワンアウト満塁、ここで殿崎が5、2、3、ダブルプレー。これ、痛かったね。西武にとったら、ここでね、1点取れればっていうところもあるし、その4回裏もね、ワンアウトから中村だけがツーベース、佐藤ね、フォアボールでワンアウト1塁から、若林もね、セカンドライナーを、セカンドランナーの中村だけが飛び出してアウトっていうね、バーッと。だからこうチャンスを自ら潰してるっていうのもあるしね、しかもあのまだ高かったけどこれ低いやつだし、そんな低かってゴロと思っても慌てて走る必要ないからね、どうせ463ダブルプレーなんだから三塁投げられることないからね、あれをあんなにもう2アウトぐらいのスピードで飛び出してたからね、あれはもうかなりね、まさかアウトカウント間違えてないやろうとは思うけどもね。で、あの西武はもう最終回ね、先頭殿崎がフォアボールで、ここダイソー高松、ここでね高松がね盗塁するんだよね。で西武は、ね、今楽天はね則本いないから、あの今9回ね西垣が投げてんだけども、盗塁してねセーフってなってリクエスト、わからなかったね、ま、あの映像じゃね何回も見たけど、どこまでタッチしてるのかベースかわからなくてね、だからもし あれアウトって言われてたらね、リクエストでもねアウトになってたと思う。だからその判定を覆す映像なかったね。で、ノーアウト二塁になって、で、アギラがね、センター後方のフライを打ってタッチアップでワンアウト三塁。で、ここで中村拓也がね、ツーボールからど真ん中のストレートファール。そして、ツーボールワンストライクからど真ん中のスライダー、サードフライ。どうした?調子、絶不調かな?あれもう全盛期だったら、あの、多分、サヨナラホームランで、レフトスタンド消えてたで、あのどっちかで。で、その後ね、佐藤がサードゴロで、まあ、このね、ビッグピンチをね、乗り切った楽天がね、勝利っていうところもあるけども、どうなん、おかわり君もうちょっとこれはあれかなのか、こう、年齢とともに下がってきたあれなのか、ね、超甘かったね。完全に投げた瞬間、サヨナラホームランかって正直思ったけどね、両方ね。まあ、これはもったいなかったね。まあ、楽天としてはね、この虎の子の一手をね、
守りきったっていうところもあるけども、高橋光成もね非常にいいピッチングだったから、その後もねチャンスらしいチャンスなくね、なかなかっていうところもあったけど、まあ唯一言うと8回表ね、ピッチャー田村に代わってフォアボール2つでワンアウト1塁チャンス作る中で、まあ水上からね小郷が463ダブルプレーでね、まあここ追加点1点取れずっていうところはね、あったし、まあ9回もね先頭浅村がレフトライト出るけレフトヒットで出るけども、まあその後続かずね、得点できなかったっていうところもあるけども、まあ西武投手陣も踏ん張ったからね、それはなかなか難しかったかなっていうところはあるけども、楽天がね、投手陣、逃げ切ったかなとね、藤井の後ね、藤平、酒井、孫、西垣とね、ヒットはね酒井が1本打たれたけども、その後は許さずね、フォアボールの最後西垣に1個だけだからね、非常に素晴らしいピッチングだったし、まあ西武としてはミス痛いね、ミスもね、まあ、飛び出しとかもあるしね、満塁でダブルプレー、最後おかわりくんね、外野フライも打てずっていうね、あれもギャンブルスタートね、高松だったからゴロでもセーフだったと思うけどね、そういったところではちょっと取れるべきに取られなかったらこうなるみたいなね試合展開でしたね。まあ結果ね、2勝1敗で楽天の勝ち越しでした。さあ続いてセリーグ、阪神対中日、7対0で阪神の勝利っていうところで、中日先発メヒアね、4回89、5安打1三振、2四球、1デッドボール、4失点っていうところでね、まあちょっとクリーンナップがね、阪神、勢いに乗ってきたからね、そこ仕留め切られたかなっていうところと、まあ、ジャイアンツ戦でね、勝って波に乗ってきてるのかなと。で、阪神先発戦、青柳ね、6回109球、6安打7三振、1四球無失点と、まあ、ヒーローインタビューでね、球数多くなったっていうところあるけども、どんなに球数使っても、そこ抑えきればいいからね、しかもフォアボールも出してないし、ストライクゾーンの中でしっかり勝負できながら、まあ、ファールで粘られたっていうのはあるけども、しっかりそこね、投球できたっていうところは非常にね、グッピチン。思います。で、阪神はね、2回裏、大山レフト前、佐藤センター前、ノイジーフォアボールで満塁を作って、佐藤ね、坂本がアウトになるけども、木浪がね、きっちりライト前ヒット。これ去年のいい状態ね、木浪がね、機能するっていうね、いい流れになって、で、ワンアウト満塁から青柳がね、シリキセフラ。青柳のゲームバッティングからね、この青柳も1点もね、大きかったね。で、3回裏には、森下がね、ジャイアンツ戦で調子上げて、レフトスタンドへホームラン。で、4回にはね、坂本がデッドボールで、で、木浪アウトだけど、青柳送りバントを決めて、2アウト2塁からね、近本がライト前と、下位打線から上位でね、素晴らしい。ちょっとね、巨人戦はね、なかなか点取れなかったけど、いい感じでね、打線も流れが出てきて、で、5回にはね、待望の大山がね、今季初ホームランっていうね、中で、めちゃくちゃもう、今、で、始まってから欲しかったものがね、全部出たんじゃないのかなと。で、8回でもね、下位からチャンスを作って、中野がね、タイムリーツーベースっていうね、で、7対0。まあ、これはね、阪神のね、完勝っていうところもあるけども、まあ、ドラゴンズで言えば、この2回表ね、細川センター前、宇佐美レフト前ヒット。で、カリステがね、こう最初バンドでファールファールになって、スイングしてファール、これどうするんだろうと思ったらね、スリーバンドスクイ、バンドね、スリーバンドで。これ本人が勝手にやったとか、ベンチのサインかわかんないけど、完璧に送りバンドを決めて、ワンダーアウト二塁から村松三振、ロドリゲスショートの、ここで1点でも取ってね、ドラゴンズが先制してたら、流れはね、若干変わったんじゃないのかなっていうところがあるからね、この1個ぐらいかな、あとはもう点差もついちゃってね、なかなか厳しいっていうところもあるけども、ドラゴンズとしたらこの2回のね、ノーアウト1塁、送りバントを決めて、ワンアウト3塁チャンスでね、1点でも取れたっていうところもあったけども、まあ、そこはね、粘り強く青柳がね、頑張ったっていうところはね、あるんじゃないでしょうか。阪神のね、7対0、先勝です。さあ、続いて、4月20日、阪神対中日戦、15対2、阪神大勝でございます。まあ、中日先発大野ね、4月3日のジャイアンツ戦以来、だから約、2週間強ぶりっていうところで、まあ、故障明けっていうところもあるから、まあ、大事に大事にマネジメントしてるからなのか、ちょっと間延びしちゃったのか、ちょっとね、1回3分の1、54球4安打1三振3四球6失点はきつかったね。まあ、その後、梅野もね、2失点とカバーしきれずっていうところでは、阪神ね、初回、先頭近本フォアボール、中野森下アウトになるけども、大山がね、2アウト2塁から1点タイムリーっていうね、もう起きちゃったね、大山も、もう、阪神打線、もう虎寝てたけどね、スピーチって、もうこれ完全に起きちゃったね。でも中日もね、まあ、こういうとこやっぱ強さ見せてんのよ、今年の状態のさ。2回の表にね、細川が、2ベース、山本がタイムリー2ベースでノーアウト2塁。で、上林がね、ライトへ、ここもね、しっかり引っ張ってね、ヒットっていうところがいいよね。で、ツーアウト一三塁から、加藤のね、内野ゴロの間に1点取ってね、2点逆転っていうね、めちゃくちゃね、いい流れ、こういうとこやっぱりね、周囲いるなっていう感じだけどもね、事件が起きたのは2回裏っていうね、先頭ノイジーフォアボール、坂本、木浪連続ヒット。で、ノーアウト満塁から大竹。これ、ピッチャーゴロで、ね、大野が弾いちゃって、だからこの、
土曜日の試合はね、もうピッチャーゴロをさばけたかどうか。でも誰もさばけてないんだけどね。井上も森下もね、この大竹もね、誰もさばけてないんだけども、これをね、取れなくて、で、セカンドも逆疲れちゃってね。で、まだノーアウト満塁から近本が犠牲フライ。で、中野がフォアボール。で、森下タイムリー、大山タイムリー、大山犠牲フライ、佐藤タイムリーっていうね、クリーンアップが点を取って。で、ここでね、終わればいいけども、ノイジーフォアボール。で、坂本のサードゴロね、このエラーっていうね、まあ、これもリズムをね、どんどん悪くなるっていうね。で、森下からね、梅野が行ったけども、クリーンアップも抑えれず、8対2。まあ、これでほぼほぼ決まったね。で、6回裏にもね、前側のタイムリーヒットで2点取って、で、7回裏にももう1回ビッグイニング。中野、大山、佐藤、前側とね、タイムリーを打って15対2。まあ、これはね、もうドラゴンズ、どうしようもない。完敗です。ね。で、阪神先発大竹ね、7回97球、8安3三振、無四球2失点というところで、まあ大量得点も恵まれたっていうのもあるけども、その中でやっぱ無四球でね、こういう大量得点でリズムいい試合でフォアボール出してるとね、またダーガーってね、雰囲気悪くなったりするけども、ね、2失点はしたとはいえ、これ無四球でね、7回行ったところがね、大竹のね、この大量得点の中でのやらなきゃいけないところのピッチャーのね、素晴らしさ。その後、漆原、浜地とね、いいピッチングが続いて、まあ15対2、2回の2点だけでね、あとはもう得点で抑えて、無失点でね、防ぎ切ってしっかり勝ち切るっていうところでは、阪神ね、もう虎が起きちゃったゲームにね、20日の試合になりましたね。さあ、阪神中日、21日の試合、3対0で阪神の勝ちということで、気づいたら阪神首位ね、気づいたら首位。何やかん言いながら気づいたら首位です。はい。まあ、この試合もね、雨で開始時間が起きてね、もう内野の土の色も変わるぐらい、整備して、まあ、遅れてね、試合が始まりましたけども、中日先発松葉ね、6回99球、5安打3三振、3四球、3失点。まあ、3-0の一発だけだったけどね。で、阪神先発最近、7回97球、3安打8三振、1四球、無失点っていうね。まあ、岡田監督のね、監督ヒーローインタビューではね、才木がどうしても本人が一番やりたかったらしいっていうところでね。まあ、岡田監督も言ってたけどもね、本人の言葉通り絶対やりたいっていうところでね、しっかり結果を出して、もう、ピンチなかったね。縦の変化、フォークボール、スライダーっていうね、ところをもういいところにね、低めにどんどん投げてたっていうね、まあ、特にこの試合ねスライダー良かったかな。フォークっていうよりもね、まあもちろんフォークも良かったけども、スライダーがねいいところに決まってカウントも取れて勝負にもいけたっていうところでは非常にね、まあ最近って言ったフォークのイメージあるけども、スライダーがねめちゃくちゃ良かったかなっていうね。まあそこはまあ雨とかいろんなコンディションの中フォークが抜けるからスライダーの方がいいのかなっていうところでね、まあキャッチャーの梅野がねそこら辺経験のもとで判断したのかもわからないけどもね、いつもだったフォークっていうイメージあるけどね、やっぱこれ雨だと思うんだよね。こうスライダーに変化したっていうところではね、制球力も良かったし非常に良かったかなとね。で、中日先発松葉ね、6回99球、5安打3三振、3四球3失点というところで、まあこちらもね、いい形だったけどね、でも岡田監督の言葉通りね、もう雨でいつ中止になるか分かんないと。だから先制点大事やっていうところで、まあ初回ね、近本がセンター前ヒット打ったらもう初回からね、中野に送りバントをさせて、なんとか1点取りに行こうっていうところで、森下フォアボール、その後ね、大山がピッチャーゴロね、ダブルプレーっていうところだったけども、まあこのね、まずはもうね、右バッターのインコース、左バッターのアウトコースにはカットボールしっかり投げて、あとツーシームもね、左バッターのインコースもそうだし、右バッターのアウトコースもツーシーム投げて、このね、幅を利かした投球、そしてたまに投げるね、チェンジアップとかね、大きく曲がるスライダーっていうね、ところでこの緩急もつけてっていう中ではね、非常に、素晴らしいピッチング。タイガースもね、まあ初回ね、ランダー送ったっていうのもあるけども、なかなかね、チャンスメイクできず、そして連打できずっていう形でね、でまあ5回もね、先頭梅野にフォアボール出すけども、木浪463ダブルプレーっていうところでね、ここもしっかりね、松葉が先頭フォアボールで出すけどもね、木浪をね、低めのカットボールでね、463ダブルプレー取るっていうところも非常に安定してたけどもね、まあ問題はね、6回ね、満塁から、満塁じゃない、ワンアウトからね、中野がチェンジアップをね、レフト前、うまくね、逆方向へっていうところと、森下もね、積極的に初球ね、ツーシーム引っ張り込んでレフト前ね。で、大山三振するけども、近本ね、まあ、スリーボール、ツーストライクになって、スライダーね、もう一番、佐藤輝が好きなところ、半速球の真ん中ね、高め、甘め、ね、それを打った瞬間、ライトスタンドへ、もうこれ、サヨナラホームランみたいなもんだよね。まあ、それをね、きっちり放り込んで、まあ、才木がね、7回表も抑えて、まあ、
こうコールドゲームっていう形で、阪神が3連勝したけども、まあ、タイガースね、あの巨人戦に勝ち越して一気にね、流れ勢いに乗ったなっていうところではね、この3連戦強かったね。あとはなんて言っても投手陣がね2点しか取られてないからね、そういったところでもまあこうね、土曜日15点だったりとか、あとは金曜日も7点だったりとかね、なんか大味の試合展開に、見えるけどもね、投手陣が非常に、頑張ったこの3連戦だったと思います。気づいたら首位阪神3連勝でした。今日もドラゴンズね頑張ったけども、まあ一発ね打たれちゃって、まあまずはね、投球自体内容はね良かったんで、次回ピッチングもね期待したいと思います。続いて広島対巨人、19日の試合0対0で引き分けっていうところで、ジャイアンツ先発戸郷ね、7回106球4安打5三振1四球無失点で、広島先発栗、6回109球2安打6三振4四球無失点っていうところで、まあ、栗はね前回やっぱシュートねちょっと決まりきらなくて外中心になっちゃって、ちょっとなかなか苦しいピッチングだったけど、この試合はねちょっと甘めでもいいからしっかりシュートをねインコース寄りに使ったっていうところでね、まあ、4四球は出したけども、6回ねしっかり0点で抑え切ったっていうところは、そのね幅の効いたピッチングがねできたっていうところでもあると思うし、ジャン先発戸郷もね、しっかり持ち前のね、コントロールいいピッチングができて、まあ、お互いねいいピッチングだったんじゃないでしょうか。で巨人もねその後高梨、船場様、西舘、ケラー、横川とね、しっかりいいピッチングで、フォアボールもほぼ出さなかったしね、無駄なランナーを出さなかったっていうところがね、ジャイアンツがしっかり0点で抑えたところもあるし、でカープもね広島の後、矢崎、島内、栗林、増田、堀江、中崎、黒原とね、まあ、ランナー出しながらもねなんとか踏ん張ったっていうところはね非常に、素晴らしいピッチング、まあ、お互いね若干チャンスはあったけども、まあ、1本出ずっていうところでね、まあ、あとはちょっと手に入りそうな雰囲気なかったね、両チームのボディ見ててね、あ、まあピッチャーも頑張ったしね、あと広島はね堀江がねいい味出してんなっていうと、ちょっと若干サイド気味になったけどもね、非常に、いい形のピッチングね続いてるかなっていうところもあります。だからまあ0対0ね、ちょっとねお互いこれっていう決め手がない中ね、両チーム投手陣ね非常に頑張った一戦だったんじゃないでしょうか。続いて広島対巨人、20日の試合6対2広島の勝ちというところで、巨人はね初先発、今季ね全体的にも初先発だったかな、井上ね4回63球5安打1三振4失点、まあ無四球なんだけどもね、広島ね勝ち投手森下6回3分の1105球12安打4三振1四球2失点と、まあね12安打打たれながらもなんとか踏ん張ったかなっていう中で、広島ね初回4点先制っていうね、まあ、ワンアウトからね、菊池センター前ノーアウトになるけども、ツーアウト1塁から、堂林レフト前で小園のピッチャーゴロ、ここねまあ早い球だよ、だからそんな簡単じゃないよ、でもね後ろいたよ門脇見たら、だからこれね0点いけてたよ、取れないんだったら飛んだ、あとはそのポジショニング見ながらね、多分小園っていうところでね門脇が若干二遊間寄ってたと思うんだよね、あそこの守備位置だったらね多分ね取んなくても取れたと思うんだよね。で次2アウト満塁ね上本のピッチャーライナーね、これも井上が取れずっていうね、その後ね、しっかりねファースト投げ切ったけどね、セーフっていうね、だからこのでもまあ難しいけどこのできるかできないかのねこのグラブには当たってるからね、できるかできないかこれがね紙一重になって、でその後ね上本のタイムリーで相澤の時にはね、ど真ん中にね、ワンストライクから入って、ワンストライクからもうちょっとコース投げようっていうね、これど真ん中入っちゃって一気に4点っていうね、だからこの球際ねでど真ん中っていうところがねこの4失点いったかな、もしくは取らないっていう選択肢っていうね、まあでもこれもね初回の巨人ね、ワンアウトからオコエセンター前、坂本がね久しぶりのレフト前ヒットっていうね、でワンアウト一塁チャンス作って岡本レフトフライ丸ねショートゴロっていうね、このツーアウトからでも1本出るか出ないかがね大きかったかなっていうね。で、3回表ねジャイアンツはツーアウトからオコエセンター前で、坂本がライト前ヒットでオコエが果敢に三塁狙うけどもライトの間のレーザービームクッペねアウトっていうね、まあ間一髪だったけどもね、これもねまあ、ピンチをね、防いだっていうところでは大きかったし、4回もね2アウトから長野大城がね、連続ヒットだけども、8番ね吉川がセカンドゴロっていうね、で、5回にもね、先頭代打中山がライト前で門脇を越えアウトになるけどもね、2アウト1塁から坂本がね、ピッチャーライナー森下のグラブ弾いて、これで緩かったから簡単だったよ、あの井上の時の上本に比べたらね、でも内野安打になって、逆にこれをねカープは生かしきったからジャイアンツは生かさなきゃっていうところで、まあ、ツーアウト一塁岡本フォアボールになって、ツーアウト満塁から丸がね、ライトフライっていうね、こう1点取れず、6回にもねツーアウトからだったけども、吉川センター前ヒット、まあ、その続かずっていうね、チャンス作るけども全然1点取れない間にカープはねこのね、5回のツーアウト満塁からのね丸のライトフライをね、
野間が、まあ、簡単そうに取ったからね、そんなファインプレーからっていうところはあるけどもね、見えちゃうますぎてね。でもスピッツスタートも良かったしね、宇宙間深いところ、これ抜けてたらね、一気に3点だから、1点差になったからね、それを野間が好プレーした後の6回裏ね、先頭野間がね、ツーベース。で、ここで堂林がね、ファーストがドラッグパッドセーフティーね、物の見事に決まって、で、ノーアウト一三塁から小園のね、セカンドゴロ。これもね、吉川ナイスプレー。ね、もう本塁は絶対無理だけどね、あれもう抜けてても、もう抜けてたら大量失点で負けてたね、巨人。もっとボロボロ負けてた。でも吉川ナイスプレー。ね。で、ここ1点で防いで、ね、5対0から7回表ね、門脇オコエが連続ヒット。坂本アウトになるけども、岡本がね、センターへタイムリーヒット1点。ここら辺からね、森下が全然ね、全然とか、球が高くなってくるんだよね。あと、若干ね、球質も緩くなってくるっていうところで、ジャイアンツ打線がやっと捉え出したところがね、で、ワンアウト1塁、丸の打席でピッチャー、堀江に交代。これはベンチワークで。もう高くなってちょっと緩くなったからね、もう交代時期かなっていうところでね、まあ12安打も打たれてるっていうところもあるけども、ここでスパッと変えれるところがね、ベンチのね、采配 OK ね。で、丸がフォアボールで、ワンアウト満塁からね、この長野のショートゴロの間に1点入るんだけど、これで、ね、めちゃくちゃ三塁ね、強襲っていうところでサードね、上本ね、弾くんだけどもね、ショートがね、よくカバーしてたね。このね、ワンアウト満塁からの長野がね、甘く入ったところを引っ張り込んで、ね、サードゴロね、サード、小園がね、弾くんだよね。弾くんだけども、それを三遊間に弾いたやつをショート、矢野がね、バックアップして、セカンドスロー、アウト。スーパープレイ。いや、あれ、そのまま後ろ、まあ、速い球だったからね。まあ、あれだけど、あのままレフト抜けてたら、1点入って、なおもワンアウト満塁だからね。ひょっとしたら、弾いたところによったら、2人帰ってきてた可能性あるからね。そしたら、5対3で、まだピンチだから、ね、一気にビッグゲームっていうのがあったところ、ね、あの、ショート屋の、さすがです。ナイスプレー。ね。で、ここで1失点に抑えて、で、トータル2失点。で、5対2になるけども、7回ぐらいにね、ピッチャーケラーからね、代打ウーサがライトスタンドへ久しぶりのホームラン。まあ、これでね、勝負ありっていうところだったけども、巨人はね、12安打打つけども、最後1本でね、あとは2アウトからチャンス作ってしまうっていうね。あとはまあね、広島の今のね、矢野の好プレーとかね、野間の好プレーにね、阻まれて失点ね、得点できなかったっていうところでは、カープはね、まあ、苦しい苦しい状況だったけども、なんとかね、ディフェンス面がね、粘ってね、守備がカバーしてね、勝ち切って、で、ワンチャンスをものにしたっていうところではね、カープはいい戦いだったんじゃないですか。ちょっとね、ジャイアンツはついてないところがありますね。さあ、広島対巨人、21日0対0、降雨による5回コールドゲームで引き分け。この3連戦ね、広島の1勝2分けで勝ち越しっていうね、ところになりましたけども、巨人は3連戦2得点のみというところで、まあ、その中よくね、いっぱいに分けて乗り切ったなっていうところがね、結構本音だけどね。巨人先発高橋で5回67球、4安打2三振、1球無失点と、まあ、好調だね。ほんと緩急もつけてるし、ね、この雨の悪コンディションの中、制球力もよく投げれたっていうところはね、非常にグッピッチングだったんじゃないでしょうか。で、広島先発大瀬良ね、5回85球、4安打2三振、2球無失点とね、まあこちらもね、球数ね、ちょっとかかったけども、ね、しっかり踏ん張ってね、なんとかね、踏ん張ったかなっていうね。まあ引き分けだからね、5回。なかなかっていうところもあるけども、まあ、広島はね、そんな言うほどね、チャンスなかったかなっていうね。まあ1回2回ね、ランナー先頭出したけどもね、まあ得点に結びつかずっていうところはあるけども、まあなんて言っても巨人よ。ね。この、4回。坂本岡本連続ヒット。これなかなかなかったからね、この1週間ね。で、丸がアウトになるけども、佐々木、フォアボールで満塁。ワンアウト満塁間7番小林。ここでね、満塁からセーフティースクイズ敢行して、ピッチャーゴロになって、ホームアウト。だから、満塁でセーフティースクイズって、本塁タッチプレーじゃなくて、フォースプレーになっちゃうから、もうほぼほぼ目の前のね、送りバントとしてはナイスバントだったよ。ほぼほぼ、まあ、大瀬良のね、ダッシュでグラブトスも良かったけどね、若干それてたから、相沢片手で取ってたからね。多分片手で取ってたと思う、俺見たけど。相沢、グッズ。ね。だから、もうちょっとね、逆にプッシュバント気味にね、まあ、安倍監督はファーストが下がってたから刺したって言ったけど、じゃあもうちょっとファーストに混んじゃって、もっとプッシュがバント気味にしなきゃいけなかったんじゃないのかなと。あとはもう腹決めて、ここでやるんだったらもうスクイズだよね。セーフティーじゃなくて。腹決めてもうスクイズぐらい、やってもよかったんちゃうかと思うけどね。これが決まらず1点取れず。そして5回にはね、高橋エラーで出塁、門脇レフト前ヒット、ノーアウト1塁からオコエ、またキャッチャー前送りバントで、
ね、相澤が取って三塁アウトっていうね。で、坂本アウト、岡本アウトで1点取れず。だ4回、5回のビッグチャンスで点取れないからね。まあ、だから勝てないっていうね。逆に引き分けたんで、大きかったんちゃうかと。でも6回にね、1点取ってね。で、その後、コールドゲームで。これね、裏やんないとね、コールドゲームは関係しないんで、表だけだったら、10点取っても20点取っても、裏やんないと、これはね、0点になっちゃうのよ。そういったところでね、引き分けっていうところになったけども、もうこういうところもね、ついてない。もうね。まあ、これをね、雨降って地固まるじゃないけども、ね、明日からの火曜日にね、どう向けていくかっていうところが勝負だね。だから結果ね、0対0の引き分けっていう中でね、1勝2分けで広島、勝ち越しでした。続いて、ヤクルト対 DeNA、19日の試合、4対3でヤクルトの勝利ということで、DeNA がこれで5連敗に、ねなってしまいましたけども、DeNA 先発後もね、6回105球、7安打3三振、2四球1デッドボール3失点と、まあ、最低限のね、投球はできたんじゃないのかなと。で、ヤクルト先発再スピードね、5回84球、5安打2三振、2四球3失点っていうところで、まあ、球数少なくね、どんどんストライクゾーン投げてね、勝負していったっていうところでも、まあ、こちらもまあ最低限かなっていうね、ところで、DeNA はね、3回表、ワンアウトから渡来センター前、責任アウトになるけども、3ライト前ヒット。で、2アウト1塁からね、牧野、ライトへのタイムリーツーベースっていうところでね、2点先制なんだけども、ここね、まあ、難しいかもわかんないけども、セカンド赤羽と、ライトね、青木が行くんだけども、まあ、このね、カンチャンで、ライトとセカンドね、ちょうど間ぐらいのね、ライト線に落ちるんだけども、そのまま、赤羽が取るんだよね。赤羽が、このファールにまで点々とね、転がっていくところを取って、後ろ向きで取って、で、あそこね、神宮マウンドあるから、リリーフ陣のね、ブルペンが、そこにね、やっぱ傾斜に、つまずいちゃってこけるんだよね。それによって一塁ランナーの佐野もねホームインしちゃうんだけども、あそこはもうライトの青木がねもう整体してんだから取って、そしたらブルベンも見えるだろうからこけなくて済んだと思うんだよ。そしたら俺ね一塁ランナーの佐野まではホーム帰ってこなかったんちゃうかなと思ってね、ちょっとねあれは赤羽は取らないで青木が取った方が良かったんじゃないのかなっていうところはね若干感じました、見ててね。でもヤクルトはね、3回裏、2アウト2塁からね、シューミがセンター前タイムリーヒットを打って、このすぐ1点返したのがね、良かったね。でも DeNA も、5回表にね、2アウト1、3塁から、牧がね、きっちり犠牲フライを打って、この1点、まあ、このまま行くかなと思ったんだけども、すぐね、ヤクルトは5回裏に、ワンアウト満塁からシューミの犠牲フライっていうところで、まあね、DeNA が牧でね、点を取れば、ヤクルトはシューミで点を取るよっていうね、取られてもすぐ取り返すっていうね、この流れでヤクルトも粘り強く行きながら、6回裏ね、絶好調オスナが、レフトスタンドで打った瞬間のホームランで同点で、8回裏に、ピッチャーね伊勢に代わって村上がバックスクリーン横に、勝ち越しの、ソロホームランっていうところで、まあ、ここでねこれもプロ野球ニュースで谷繁さんとね話題になったんだけども、初球ねフォークボールストライクで、2球目ストレート、空振り若干振り遅れながら、で3球目アウトコースのストレートが高めに入ってバックスクリーンに行くんだけども、まあ、これ谷繁さんと話になって、まあ、2ストライク追い込んでストレートで勝負するってことは、これは見逃しと三振に取りに行くっていうバッテリーとしての意図が働くわけね。で多分ね、この繁さんも言ってたけど、低くとかコースとか何の意思表示もなくスッて構えたように見えたのね。別にこれね3球勝負行くのが悪いっていうわけでもないし、ストレート勝負行くのが悪いって言ってるわけじゃないのね。でもなんかね、このね、スンって行くのがね、もうちょっとこれ警戒して、来るよ、低くよ、こうっていうね、ちょっともうちょっと緊迫感あるような感じがね、まあ村上もね、ここ状態上がってきてるからね、欲しかったなっていうところと、まあだから若干2球目のストレートが振り遅れたからストレートでいいや、みたいなね、感じの意図に見えちゃったからね、まあそれをね、まあ結果論になるけどもね、結果的に村上がバシコーンってね、打ったっていうところもあるけども、ちょっとね、簡単に行ってるように見えたところがね、もったいなかったかなって、もうちょっといいと思って、もう低くコースとかね、来るよとかね、なんかこういう、なんかスンっていうね、なんかツーボールノーストライクみたいな感じのスンっていうように見えたからね、ちょっともったいなかったよね、このね、勝負のやり方としてね。で、ヤクルトはね、ヤクルトもちょっと後ろバタバタしてるけどね、6回、7回、エスパーダがね、しっかり1安打に抑えて、2イニングを抑えてね、8回、大西がね、ヒット1本打たれるもしっかり抑えて、9回ね、誰かなと思った石山でね、まあ内野安打フォアボール出すけども、2アウト1塁ね、最後、佐野をね、レフトフライ。打った瞬間ね、抜けたかなってね、思ったけども、まあ、ベンチワークも含めて、このね、レフト、岩田ね、ナイスポジショニング。
打った瞬間左中間抜けたかなと思ったけども、ナイスポジショニングで、まあ、ほぼ正面で取ってね、まあなんとか石山も踏ん張ったっていうところでヤクルトね逆転勝ち、まあ、オスナも上がってきて村上も上がってきてね、リリーフも踏ん張ればここからいい流れがねできるかもわかんないですね。でちょっと言い忘れてましたけども、19日のヤクルト対 DeNA ね、ここもう一つのねキーポイントっていうところをちょっとね解説し忘れてたんですけども、このね4対3で負けたっていう中で、この2回の表ね、DeNA は初、先頭ね宮崎がフォアボールで、楠本がレフト前ヒットを打ってノーアウト1、2塁で、ここで山本のサードライナーでセカンドランナー宮崎が飛び出してダブルプレーで、その後石上がねレフトフライでアウトになるんだけども、このね連敗してる状況の中でやっぱりね、まあ、ここ打っていくっていうね、多分スタイルっていうところはあると思うんだけども、まあ、連敗脱出、まあ、これがね、まだ開幕して序盤だから、そのバタバタしなくてもいいんかなっていうところもあるけども、まあ、結果論であるけどもね、こう山本がバントで送って、石上がね、犠牲フライっていうところもよ、でもよかったし、まあ、これね、まあ、打ちに行くっていうところは悪いことじゃないんだけど、これサードライナーね、その時に宮崎、ノーアウト1、2塁で、そんなに慌てて進塁しても、絶対ホームまで帰れないよね、自分の足と考えたらね。絶対ストップになるわけ。そうなったら、そんな慌ててスタート切ってダブルプレーっていうのはね、バッと。あそこは絶対ダブルプレーになっちゃダメ。だからバンドとかバンドじゃないとかもあるけども、あのね、飛び出しが悪いね。そこで1点ね、取れずっていうところもあるからね、ここはね、バッと、ポイント、言わせてたんで。はい。そして20日ね、土曜日、ヤクルト対 DeNA、4対7で DeNA ね、連敗脱出、5連敗でね、ストアップっていうところでね、日本放送で解説してね、今帰ってきましたけども、ね、その中で、DeNA 先発ね、K、LPB 8勝5回98球、5安打5三振、3四球3失点っていうところで、まあちょっとね、パワーピッチだからね、でもちょっとボール先行したりね、制球しきれなかったり、ちょっとバタバタしたところはあるけどもね、やっぱり序盤の 3点ね、援護してくれたっていうところで、まあスムーズに来たのと、まあ1失点ずつでね、複数失点しなかったっていうところもね、大きかったかな。まあヒヤヒヤっていうところもあったし、ちょっとベンチとしてはね、やきわきするところはあったけども、まあここでね、しっかり1勝して、今度ね、これ以降パンパーンってリズムに乗っていく可能性あるからね、K、発勝利、グッズ、おめでとう。ね、ピッチング内容としてはちょっとバタバタね、したところはあるかなと。ヤクルト先発坂口ね、今季初先発。4回3分の2、103球、6安打3三振、5四球7失点というところで、まあ、ここから解説していきますけれども、すべてフォアボールから失点っていうの。この制球力ね、の悪さっていうところはね、ちょっとイメージ悪いね、正直ね。まあ、その中でね、DeNAは初回ね、ワンアウトから、関根フォアボール。そして、ここでね、関根が盗塁、ディレードスチール。で、キャッチャーね、2年ぶりスタメンの西田ね。これファーストランナー全くケアしてなくて、そこのディレードスチール気づくの遅れて、セカンドスローが遅れてセーフになるわけ。このね、ディレードスチールっていうのは、そもそもスタート遅らしてね、スタートするから、確実にキャッチャーに見破られてたら 100% アウトなわけ。だからこのキャッチャーの確認できてない、このミスを誘うディレードスチールなわけ。それに西田がね、まんまと引っかかって、スローイング遅くなって、盗塁成功。西田バッと、ね。油断したね。でその後、ワンアウトね、二塁から佐野がね、タイムリーヒットっていうところで、いい形のね、先制。で、二回にも、ワンアウトから山本フォアボール。で、ここでね、京田がタイムリースリーベースヒット。京田、ハッピーバースデー。ガッと、ナイスバッね、戦う顔になってたよ。掛原さん言ってた。戦う顔になってた。バトルフェイスになってた。って言って。でね、で、ここでね、タイムリースリーベースを打って、で、ワンアウト三塁からね、ケイが打ったんで、初球打った球が大きく弾んでね、セカンドゴロ、もうフライかっていうぐらい弾んだったからね、これで三塁ランナー京都もしっかりホームインして、これもね、フォアボールからの失点。ね。で、ヤクルトは、2回の裏ね、サンタナツーベース、山田テストね、この試合から復帰っていうところでね、まあ、ショートラインのアウトになるけども、西田のね、サードゴロ、三塁線ね、イレギュラーして、宮崎よく取ったんだけどね、めちゃくちゃ。で、ファーストね、送球が逸れて、エーラー。で、ワンアウト、一、二塁になって、長岡がね、レフトオーバーのタイムリーツーベースっていうところで、まあ、レフト楠本もね、惜しかったけどね。で、ここで、1点。で、このワンアウト二、三塁からね、坂口三振、ここが K みたいにね、ちょっとでもバッと当てれたらっていうところあるけどね、その後1点取れた。まあ、ここは K よく踏ん張ったけどね。で、3回裏、オスナがツーベース。で、村上がセンタータイムリーヒットっていうところでね、ポンポンポンってもう一回行きたいところ、サンタナ三振、山田ね、ダブルプレーっていうね、ところでもここもね、失点したけども、敬意を踏ん張った。5回にはね、2アウトから、坂口ね、佐野にフォアボール。またフォアボールからなんだよ。
で、牧レフト前。で、宮崎ね、これスライダー、ボール気味だったけども、バットをね、投げ出すような形で、センターで、まあ、ライトか、結果的にはね、タイムリーヒット。で、ツーアウト一三塁から楠本がね、ライトへタイムリーヒット。で、ツーアウト一塁からまた山本がね、ライトへタイムリーヒットっていう。で、ここで8番京田ね、ピッチャー山本に代わって、ここはもうね、バットの先で山本も打ち取ってんだけども、ボテボテのショートゴロで、長岡がね、ランニングスローしたけども、ね、ちょっとこれは間に合わずっていうね、だから1,2,3,4者連続のねタイムリーでここ一気に4点ね。ここもフォアボールだからね、この坂口フォアボールからして全部見栄え悪いよね。で5回の裏にね、オスナのダブルプレー、ここがね塩見先頭ね、フォアボールで赤羽が、ライトに打ってノーアウト一三塁。ここでね一気にビッグゲーム行ってたら分からなかったけども、オスナがね、ダブルプレー、これ痛かったねポイントとしたら。で6回裏にもね、サンタナがホームラン打って、で、ワンアウトからね、西田がフォアボール、長岡ライト前ヒットで、ワンアウト一三塁、ここでね、代打大きい、ここでまたポンって言いたかったところ、6-4-3ダブルプレーっていうところで、この2個のね、ダブルプレー、ね、っていうところがね、ちょっとヤクルト的には痛かったかなと。まあでもね、あとはリリーフね、K の後、カメチャってちょっとバタついたけどね、石川、そして徳山、山崎、康明、森原とね、完璧なこの4者のね、ホールド、そしてセーブ、クッピチ、ね、勝ち切ったっていうところは大きかったし、ヤクルトはね、やっぱり、ね、フォアボールからっていうところがね、痛かった敗戦になりましたね。さあヤクルト対 DeNA 21日8対3で DeNA ということで、この3連戦 DeNA の2勝を1敗で勝ち越しっていうねところになりましたね。ちょっと服がいろいろ変わってすいません。今ねテレビ東京の、スポーツリアライブ生出演してきました、皆さん見ていただいたでしょうか。関西地区では、テレビ大阪ですかね、でやってます、なんと来週の来週とか、まあ、今週月曜日は今週の土曜日も、リアルライブ佐々木出演しますのでぜひご覧ください。27日です。はい、夜です。はい、ということでね、ちょっとコロコロ変わりますけどもね、すいません、これ分割してねやっていますから、効率よくね、5年目になりますから、総チェックね、分割よくやってますから。そして、21日ね、ヤクルト対 DeNA、8対3で DeNA。まあ、ここヤフーレだったからね、ここでヤクルトしっかり勝ち越すのかなと思ったら、まさかのここまでね、ブロス以来の3連勝、開幕以来ね、してきたところでヤフーレ。1回3分の1、56球、6安打、3失0、2失球、2デッドボール、7失点。まさかの、まさかの、これね、夜見てましたけども、なんといってもね、ストライクボールはっきりすぎてね、制球全く定まらずっていうね、ところでもう最後はね腕も振れないで、ストライクねもう取りに行ってたっていうね、ところになりますけども、まあ4月ね7日の試合もフォアボールも出したけどね、なんとか被安打抑えて三振も取ったけども、綺麗なし、もうストライクボールはっきりしすぎね、いきなりね先頭渡来デッドボールで責任フォアボール、そのアウトにするけども、牧のねショートゴロの間に1点取って、で宮崎フォアボール、楠本デッドボールで、ツーアウト満塁から高めにね最後スリーツーもストライクね完全に取りに行ったところ、伊藤光はねセンターへタイムリーヒットで3点で、2回の表もねもう大抜きにセンター前だからもう最後力なかった、で渡来センター前、関根、内野安打、ここねセーフティーね、ここうまかったね、めちゃくちゃうまかったね。あと牧ちょっと、牧じゃない村上ちょっと遅かったねダッシュね。でノーアウト満塁になって、牧のねセカンドゴロの間に1点上げて、でワンアウト一三塁から牧盗塁、もうね投げること精一杯だからね、ランナー気にしてない、で、宮崎がライト前ヒットで、楠本の、内野ゴロの間に1点っていうところでもう7点、もうこれでもほぼゲームセット決まったね。で DeNA 先発ね、大関、6回103球3安打4三振3四球2失点と、もう大量ね、得点にも恵まれてスイスイスイっとね、2回裏、フォアボールフォアボールで、おいおいおいこっちもどうしたっていうところで山田絶対タイムリーヒット。ヤクルトはねこのノーアウト1、2塁ね1点取ってからの長岡中村ね、でまあここで長谷川っていうところで、ピッチャーねヤクルトに変わってっていうところで1点取れなかった、ここが痛かったね。ここで最低でもパンパンパンと 2,3 点取ったらね、まだ状況変わったかも分かんないけども、で4回の表にもね、牧の、ホームランで1点追加で、4回裏ではね村上のホームランで1点返すけども、まあまあなかなかね、苦しかったね。でヤクルトは8回にね、丸山のタイムリーで1点返すけども8対3、まあ、5安打、まあ、完敗だね。まあ、大抜きがしっかり6回投げて松本1回、そしてね、長川が、まあ、最後失点したけどねっていうリリーフ、まあ、ヤクルトもね、長谷川以降ねエスパーダ星清水ね、ノーヒットで抑えてフォアボールも出さずねリリーフ頑張ったけどね、
まあ、これはもうね、いきなり2回で7点取られたらもうどうしようもない。ヤフーレどうしたっていうね、ちょっとヤフーレね、次の登板注目どころだね。今日だけなのか、これがずるずるいっちゃうのかによってもね、ヤクルトのチーム状況大きく変わってくるからね。そういったところでもね、どうなるか。あと大貫ね、ここまでしっかりね抑えてて、防御率も良かっただけにね、3敗してなかなか勝ち星つかなかったところでね、こうやって一気にねビッグゲームになって1勝できたっていうところでね、大貫もここから行きそうなんでね、非常に良かったと思います。結果ね、DeNA の2勝1敗で勝ち越し、連敗止まったからね、一気に打線がグワーってなってきたね。さあということで、ベストライン発表していきましょう。まずはパリーグから、ピッチャー日本ハム北山、プロ初完封グッピッチ。キャッチャー楽天石原、プロ初打点でハッスルハッスルグッド。ファーストオリックス、トング復調してきたホイサー、はい、セカンドオリックス西野、ちょっと怪我大丈夫かな、心配だね。サード楽天浅村、こちらも復調してきた。ショートオリックス紅林、9安打3打点。レフトソフトバンク近藤、日本塁打5打点、最後三振しちゃってね、あれ打ちたかったね、宮城から。センターオリックス福田、7安打5得点は素晴らしい。ライト楽天大号、ね、打点1個損したね、あれ犠牲フライね、ダブルプレーじゃって打率も下げちゃってね。 DH オリックスセディーニョ、6打点。リリーフソフトバンク2回り1勝2ホールド、被安打0、5ペーチ。セリーグピッチャー阪神青柳、帝京大魂。キャッチャー広島坂倉、ファーストを守り出したぜ。ファーストヤクルトオスダ、7安打3本塁打7打点。セカンド DeNA マーキー、8安打7打点。サード中日カリステ、12安打。ショート巨人門脇、1試合4安打。レフト中日細川、中日で人生変わった。センター阪神近本、首位に貢献、はい。ライト阪神森下、9安打1本塁打5打点、一気に来たぜ。リリーフヤクルトエスパーダ、開幕的も0点で抑えて、孤軍奮闘リリーフ陣。はい。ね。ということで、今週も総チェックお送りしましたけども、どうだろうね。次のカードが、火曜日から、DeNA 阪神、巨人中日、ヤクルト広島、そして楽天日本ハム、ロッテソフトバンク、オリックス西武というところで、佐々木ね、今シーズンから初めてですね、DeNA 戦のライブ配信、J スポーツのね、ライブ配信に佐々木、出演させていただきます。ぜひね聞いてください。はい。で、パリーグはね、楽天日本ハム、ロッテソフトバンク、オリックスら西武。だからこのね連戦見てきて心配なのがやっぱ巨人だね。かなりね得点圏打率1割台だし、ヒットも出てないしね、全然得点できてないからね、ここがどうなってくるのか。ピッチャー頑張ってるけどね。でドラゴンズが阪神にねトントントンと思い切ってやられたから、このね今ちょっと下がり上昇のこのチームがね、ひたちなかどっちが浮上するかねポイントだし、 DeNA 阪神ね、 DeNA も上がってきた、阪神も上がってきた、これ上がってきた帽子のねガチンコ対決ね。 DeNA 阪神ね、去年 DeNA だけ相性がちょっと悪かったからね、ここどうなるのか。でヤクルトと広島ね、広島もね連敗終わったからガッと上がってきたしね、ヤクルトちょっとね倒壊状態、これどうするんやろうっていうところで、カープがね足使いながら戦うとか、カープもね投手陣踏ん張ってきたからね、ここら辺ヤクルトここ踏ん張りどころだね、神宮でね。でパリーグ楽天日本ハム、これも上がり上司のチームね、勝負勝負勝負、楽天とね日本ハムどっちか落ちていくけども、両方上がってきたからね、そういったところではこれね注目で、ロッテソフトバンク、ロッテはね打たれへんからな、これソフトバンク来て打てるか。あと佐々木朗希ね、ローテーション変えてこの火曜日に当ててくるからね、この佐々木朗希を開けてきて初戦負けるようなことなかったらダーン行きかねないからね、こう初戦かなり注目だし、どこまで打てるのか。あとリリーフ陣だね、ロッテはね、もうカチッと決めないとね、まあ決めれないぐらいのタレントしかいないっていうところがね不安要素満載だけど、ここポイントはね、まあ、ソフトバンクは序盤にパンパンパンっていってね、強力リリーフ陣すっていけるか。でもオスナがねまあ、ちょっと心配だからね、そこら辺ロッテにつける隙があるのかっていうね。でオリックス西武ね、オリックスで、ね、上がってきた頓宮とセリエノも上がってきたしね、福田もいい働きしてるね。あと西野がねどうなるのかっていうのはちょっと心配だけどね、そこら辺どうなるのか。西武打たれへんな、全然打てへん、ピッチャー頑張ってるけど、もうこれね打てるかどうかも。あと細かいことちゃんとしていこう、細かいことを作戦した方がいいよ、もう打つの待ちじゃ打たれへんで、もう作戦した方がいい西武はね。そんな感じだね。というところでね、今週のプロ野球ね楽しんでいきましょうね。佐々木を総チェックとともにね、またよろしくお願いします。それでは今週もプロ野球エンジョイベースボール、レッツゴー。